皆さんこんにちは、ネイリストの橋本美香です。今日は、キャンドゥから新しく発売されたとっても可愛いカラージェルの、色レビューをしていきたいと思います。少しでも参考になっていれば嬉しいです。最後にね、そのカラージェルを使った簡単なネイルデザイン、セルフネイルデザインを紹介できたらなと思っているので、よかったら最後まで見ていってください。それではスタート。今回発売されたのは、じゃじゃん、こちらの6色になります。ポピーレッド、フレッシュライトブルー、ラッキーオレンジ、クールブルー、キュートピンク、ライトシーグリーンですね。実際にもう塗ってみたんですけど、じゃん、こんな感じで、もうね、今回のこの色はマジで全色買ってほしい。やっぱり私キャンドゥのね、カラージェルすっごい良くてめっちゃいいと思ってるなんか2回同じようなことを言った気がしますが、本当にね、色展開も抜群だし、発色もそうだし、もうすべて100円とは思えない、めちゃくちゃクオリティ高いです。もう今日は、こちらのレビューと、あとね、じゃじゃーん、これを使ってこんな感じで夏に、大人でもこの色を活用できるネイルデザインを作ってみました。これね、今日この1個作りますねはい、なのでぜひぜひ最後まで見てください。はい、ポピーレッドです、はい、結構ね、ネオン味が私よくネオン味っていう言い方するんですけど、ちょっと蛍光っぽい感じですね、発光してるようながちょっとあるので、まあ、派手な感じではあります。次、フレッシュライトブルー、これはね、あまりネオン味はなくて普通にマットなカラーなんですけど、白っぽいですし、明るいね、青なので結構肌からは浮いちゃいます。でもちょっと日焼けしてる人とかね、逆にめっちゃ可愛いんじゃないかなって思うような色ですね。ラッキーオレンジ、これはね、ちょっとネオン味があって、オレンジの中でもちょっと黄色っぽい感じかなと思います。クールブルーですね、これはね、すごいいい、あんまりネオン味はなくて普通のマットな色です。オランダとかの陶器に使われてそうな色です。伝わったはずだな、多分。表現は抜群だったはず。キュートピンク。これはね、レティジアのこの CO001 っていうカラーがあるんですけど、こう持ってる人はちょっとイメージしてもらえたらなって思うんですけど、このレティジアの CO001 ってちょっとピンクの中でもネオン味が少しあって、ピンクパープルっぽい感じなんですよ。こうバービーっぽいと言いますか。そういうのにすごいこう系統が似てます。だからそういうちょっとバービー系が好きな人とか、ちょっとね、ピンクの中でも派手めなピンクが好きな人は、もうドストライクなんじゃないかな。めっちゃ可愛いですよ。ライトシーグリーンです。こちらも普通のマットな色。なんとなくウミガメっぽい感じがします。可愛い色。ポピーレッドからいきますね。もう一度塗りでいいんですよ、本当に。すっごい発色いいし、テクスチャーも最高に塗りやすい。昨日一昨日ぐらいで紹介したマグネットの方はサラサラすぎて、ちょっとテクスチャーは塗りにくい感じだなと思ったんですけど、カラージェルは最高。フレッシュライトブルー、あ、かわいい、あ、綺麗これね、なんかちょっとターコイズネイルこれでできるんじゃねって感じだと思うんですけど、もちろんできるんですけど、これでターコイズ作ると結構ね、のぺっとぺったりした感じになるので、今っぽいこのナチュラルな、本当にストーンっぽい奥行きがあってみたいな感じのターコイズするんだったら、ちょっとね、色が白っぽすぎるかなって思います。で、ラッキーオレンジ、ほんと発色いいよね、すごい、すごくないか、これは本当に。めっちゃいい。こういう感じですね。かわいい。よ、よ、よ。綺麗。ね。
もうほら、本当にいいわ、この発色テクスチャー最高。はい、でライトシーグリーンね、かわいい。全部塗って並べるとこんな感じですね。かわいい。ポピーレッド、フレッシュライトブルー、ラッキーオレンジ、クールブルー、キュートピンク、ライトシーグリーンです。じゃあそんなこれを使ってこういうね、じゃじゃーん、これかわいいでしょはい、大人でもこのもうザ・ポップのもう派手なね色を使えるように落とし込みました。こんな感じです。このぐらいだったら全然いけるでしょっていうね、こんな感じ。かわいいですよね。むしろこれをあの大人の女性がしてても全然いけると思います。用意していただきたいアイテムが3つありまして、一つは爪楊枝です。先端がチュンって尖った爪楊枝で、もう一つはこういう、これ100均のセリアに売られてるんですけど、爪楊枝の先端に、こう、コットンみたいなのがキュッて巻きつかれてるやつですね。で、これないっていう方は、自分で作ってもらってもいいですし、持ってたらブラシね。はい。使ってください。はい、まあ、ちょっとブラシ持ってないっていう人のために今回は爪楊枝とこれにしました。で、もう一つはこちらですね。レティジアのライトベージュという色を今日は使います。はい、レティジアのライトベージュめちゃくちゃ人気な色なので、ぜひね、今日の動画見て、あ、いいなって思ったら皆さんも、ゲットしてみてほしいんですけど、持ってないっていう方はね、こういうあのベージュ、ちょっとね、白っぽいカラーの方がいいと思います。マットな色。このなんていうんですかね、ベージュの中でもすごいヌーディーな感じにしちゃうと、今日のこのポップな色っていうのは、コントラストがいびつになっちゃって合わないんですけど、これと合わせるために、このぐらい白っぽくてマットな、ヌーディーカラーっていうのがいいと思います。はい。で、選ばれたのがレティジアのライトベージュですね。そういう色味をちょっと用意していただきます。まずベースカラーにこのライトベージュを塗っていきます。レティジアのねカラージェルは、さっきのキャンドゥのジェルほどなんかペタッとこうマットにくっつくっていう感じではなくて、ちょっとこうツヤとねぷっくり感が程よく出るようにプルンと見えるような感じになっています。けど、発色はいいですね。はい、では、硬化します。さっきのこのカラージェルたちを使いやすいように少しね、もうキャップ開けて置いといく方がいいですね。このジェルを、これね、こうボトルの縁とかでちょっとこうしごいて量を調整して、先端にちょん、ちょんみたいな感じで、だいたい2点ずつ乗せていきます。で、こんな感じで置きました。で、色を置くときのポイントは、その寒色系と暖色系をバランスよく置くっていうのが結構ポイントかなと思います。はい。で、置いたら爪楊枝で、爪楊枝を使ってこの色と色をちょっとね、こうふにゃんってね、混ぜる。濁ってもいいから、ふにゃんって混ぜる。で、ただ混ぜすぎ注意ですね。でね、混ぜすぎちゃうと、ほんと濁、色が濁るだけになっちゃうから、こう程よくね、ちょっとこうアーティストになった気持ちで混ぜます。今ね、混ぜるとこういう感じ。見えるかな？はい。できたら、このコットンがついたやつ。これ近くにティッシュとか置いといた方がいいんだけど、これで、ここを、言ったらフレンチラインっていう、こう先端をこういう丸い感じにしたいので、この中央から外に向かって、まあこれやりやすいようにやってもらったらいいんですけど、
こうね、ヒュイーンってね、あ、失敗した。てか当たってなかった全然。ヒュイーンってね、こういう感じで、そぎ落とします。ちょっとここ、へこんでるから足しちゃおうとかいうね、ちょっとこう裏技もやったりして。で、汚れるので、ちょっとティッシュとかでしっかり拭いて、で、キュイーンってね、しちゃいます。ちょっとここやっぱり中央分厚くしたかったんで足しますね。はい。こんな感じで、とにかく表面のやつを取っていきます。で、汚れた面で何回もやってると、今私がなったみたいに、こういう跡がついちゃうから、綺麗なね、面で拭き取るようにします。この、やつ持ってないわ。っていう方で、ブラシなら持ってるみたいな人がいたら、ぜひブラシでやってほしいんですけど、ブラシをね、なんかこういうなんか適当な入れ物に、これ、エティジアのネイル&ハンドクリーンスプレーっていうものなんですけど、まあ、要はエタノールとかアルコールですね。シュッシュッてしといて、で、この、ブラシをね、ちょっとシュッシュッてして、で、ティッシュとかで、液ベタベタだったらダメだから、ちょっと液をオフして綺麗になった状態ですね。とにかくブラシが。で、こう、ちゃんとこうブラシがしなるような状態にして、こうやって取ってあげると、ほら、結構ね、綺麗に取れます。から、ブラシ持ってるよっていう人はこっちの方が綺麗にいけるかもしれない。けど持ってないよっていう人はさっきやったみたいな、やつでする。と、細かいね、微調整もできるし、このためにわざわざブラシ買うのも、みたいな感じだと思うので、ぜひぜひそれでやってみてください。こういう感じね。はい、で、この表面にね、少しカラーが残った場合は、こう今みたいな感じで綺麗に取ったりとか、こういうのを使って、この根元の方とか結構綺麗だから、こうやって拭き取ってあげたりとかします。でね、全部綺麗に拭き取ることが万が一できなかった時は、もう、それはあなたの、几帳面具合と戦う話になってくるので、全然なんだろう。自分の中でいいなと思うところでストップしてください。かなかであんまりもたもたしてるとどんどんこれがね今度こう膨らんでくるというか表面張力で丸くなってきたりとか左右に流れたりとかにじみすぎたりとかしちゃうので割とねいいところでストップさせてで硬化させますということでレティジアノンワイプトップのマットトップジェルを塗りますね。シュンシュンマットはね均一にあんまり分厚く塗りすぎずとにかく均一に。いや、これほんと可愛いと思うんですよ。どうでしょうか。なんかね、うちのスタッフにこのカラージェルを見せたら、なんか、あ、可愛い、このピンクとか好きなんだよねって言ってくれたんですけど、そのスタッフは絶対このピンクを直接塗るようなタイプではないんですよ。だから、あ、好きな色なのにネイルには使えない、勝手に使えないと思ってるけど、使えないってちょっとなんか寂しいなって思ったので、そんなスタッフでも、使えるような、大人の女性でも取り入れれるデザインはどうかなって考えて思いついたのがこれです。まあ、そんなね、新しいやつじゃないので似たようなデザインはもしかしたらあるかなと思うんですけど、ぜひね、やってみてください。ということで、ダダーン。あ、ちょっと太かったね。他のが思ったより細かったから、これちょっと太かったですけど、幅がね。まあまあまあ、ちょっとそんなこともありますね。ちょっと時間空けて作ったから太くなっちゃいましたが、こんな感じです。めっちゃ可愛い。めっちゃ可愛い。これ夏したいな、このネイル。で、フットバージョンもね、考えてみました。じゃん。フット、こんな感じ。フットは、これ同じもの作っても面白くないなって思ったので、ちょっと変えて、このフレンチのラインが難しいっていう方はね、こういう風に、ハーフ、フレンチと言いますか、まっすぐな感じで作るとこういう、まあ形は違うんですけど、こういう雰囲気になりますね。本当合ってる？
こんな感じですね。はい。で、フットの場合は、もう、一本だけカラフルとかで、こう、ちょっとバランス取ったりとかするといいかなと思いましたし、マットじゃなくても、フットはもう目立ってなんぼみたいなところがあるので、ツヤでいっちゃってもいいのかなっていうのと、ツヤだとこんな風になるよっていうのを見せたかったので、ツヤタイプで仕上げました。ね。ちょっと違う。ピントがなんかちょっとブレブレしてて嫌だな。ちょっと待ってくださいね。ピントにしっかり合わせるとこんな感じ。どう？ハンドとフットと、セットでやってあげても、めっちゃ可愛いというか、すっごいおしゃれっていう感じになるので、ぜひぜひ、皆さんも、ゲットしてみてください。はい。100均なんでね、これ1個100円だから、1、2、3、6色集めても600円だし、レティジアンはね、このカラージェルは、1本2000円ぐらいするんですけど、まあ、それで比べると高って感じなんですけど、容量もね、めっちゃ多いのと、品質、めっちゃこだわって超いいもの。その発色とかテクスチャーとかはもちろんだけど、その中の成分とか、あと香りとか、そういったところもすごいこだわって作ってる、国産のジェルなので、もしいいなと思ったら、ぜひ使ってみてください。はい。ということで、いかがだったでしょうか？今日は、100円ショップ、キャンドゥから出た、もうめっちゃ可愛くて最強な、カラージェルのシリーズ。もう本当に今回のね、いいと思う。本当に買ってほしいですね。はい。それを、大人女子でも使えるっていうのをテーマに、ネイルデザインに落とし込んでみました。簡単で真似しやすいかなと思うので、ぜひぜひやってみてください。はい。前回のね、100均、同じキャンドゥから出たマグネットですね。マグネット。こういうちょっとこう、水っぽい感じのマグネット。今っぽいマグネットなんですけど、こちらのレビューと、ちょっとアレンジのね、ネイルデザインっていうのは、一つ前の動画で上がってるので、まだ見てないっていう人はぜひそっち見てほしいです。で、こちらの商品の SKU、商品番号、商品名っていうのは、概要欄、に貼っておきます。レティジアも楽天で買えますので、リンク貼っておきますので、そういった、関連している細かな情報が知りたいっていう方は、ぜひね、動画のもっと見るっていうとこをして、概要欄をチェックしてください。あとはね、インスタとかにも載せておきます。それでは、皆さん、今日も動画を最後まで見てくださってありがとうございました。よかったら、また次の動画でもお会いしましょう。橋本美香でした。バイバーイ。